どうも、鬼です。今日はですね、突然のお話なんですけど、実は俺ってね、すごくモテないんですよね。でこれはね、俺おかしいなと思っていて、そう、俺ってほらめちゃめちゃ牛ガエル取るの上手いじゃないですか。これってすごくね、おかしなことだと思うんですよ。なんか陰謀かもしれないんですけど、なんかもうおかしなことだと思うんですよ。例えばね、無人島に流されてしまった時、大災害が起きて社会が機能しなくなって、ね、狩猟で生きていくしかなくなった時、食っていくものを確保するにはもう自分で捕まえなきゃいけない。かといってね、鳥焼き物は狩猟上場に含まれてる生き物でさえしっかりとした手順を踏まないと捕まえることができません。でどんな生き物なら捕まえても OK なのかって言ったら、まあ、動物愛護法上動物に含まれてない両生類とかだったらね、全然大丈夫です。両生類の中で一番大きくて肉が多くて栄養があるものといえば牛ガエルですよね。やっぱりね、人間、まあ、男の解消っていうのはね、どれだけ牛ガエルを取れるかっていうことだと思うんですよね。その点俺はね、おそらく日本でトップクラスの牛ガエルハンターです。まあ、そんな俺がモテないのはおかしいんですけど、多分まだみんなね、知らないんですよね、俺が牛ガエル取るのがうまいっていうことは。もちろんね、いつも動画見てくれてる視聴者の皆さんは知ってると思うんですけども、まだまだそのことが広まっていないと思うんで、今回俺がね、いかに牛ガエル取るのがうまいのかというのをね、よりたくさんの人に知ってもらおうと、動画を撮らせていただいてます。このフィールド、俺がいつも牛ガエルを取ってるフィールドなんですけども、もう俺が牛ガエルを取りすぎてね、どんくさいやつは全部取っちゃったと思うんで、非常に警戒心の高いエリスグリのスーパーエリート牛ガエルしか残ってないフィールドなんですよね。ここで一晩何匹牛ガエルが取れるのか見ててください。はい、ほんと捕まえるのうまいわ俺。より腕に磨きがかかってるね。あんまり大きいのもういないね。なんか中くらいのやつばっかだ。よし、マジでうまいな俺。お、こいつ結構でかいんじゃない？どうなんだろう。いや、みんな本当にね、食糧難になった時とか頼りになるのは俺だぜ。一番頼りになるのは俺だぜ。立派なオスです。本日3匹目。おっとっと、2か3ぞ。今回かなり小型、餌にちょうどいいサイズだね。うまいね、逃げんの。マジかよ、今の避けんのかよ。やるな、蛇だ。日ばかりだな。日ばかりを発見しました。かわいいね。こいつ触るとすごい手が臭くなるんだけどね。カエルでも食べに来てた。こいつは久々にまあまあでかいぜ。こんな立派な牛ガエルを捕まえることができる俺はさぞかしモテるに違いない。はい、捕らえました。本日5匹目、非常に順調です。一晩でこんなにたくさん牛ガエル取れる男、他にいる？はい、というわけでね、今回は一晩っていうか、もう本当に 1,2 時間ぐらいでこんな立派な大きな牛ガエルを5匹捕獲することができました。こんだけ大きな牛ガエルが5匹もいればね、数日分のご飯にはなると思います。貴重なタンパク源です。栄養たっぷり。こんなにたくさん牛ガエルを取れる男、ほっといていいんですか？世の女性の皆さん、今のうちですよ。